今日は JR 西日本をご利用いただきましてありがとうございます。当電車定期です。江原、石部、高知、加茂、古川、高田、寺庄、福岡、青柳、商店、菅野順に停まります。電車4両で運転をいたしております。お手洗いは一番後ろの車、1号車にございます。各車両前口に優先座席を設けております。混雑時には優先座席付近での携帯電話の電源はお切りください。それ以外の場所ではマナーモードに設定の上そのまま上手にするのでお願いいたします。昭和、電話でご案内いたします。次は手原、次は手原です。手原でお出口は左側です。
西米、西米です。お出口は左側です。
あ、お父さん綾香がオッケーやって。でも実は綾香も嫌だし。どうしてその時今9時に寝ろ、夜更かし時間でもないやん。9時に寝ろ。
広川です。
横断です。お出口は左側です。
すぐ終点付けです。お出口は三田トリマーと当電車亀山行きは12時40分、着きました同じホームの向かい側2番乗り場から。当電車鴨行きは12時40分、階段離れまして隣の1番乗り場へお越しください。今日は AR 西日本ご利用いただきましてありがとうございました。車内でお忘れ物ないようにご注意ください。あれは半自動となります。お降りの際はドア横の開きのボタンを押しておりください。お忘れ物ないようにご注意ください。少々失礼でございます。